みんな注目。注目してる？はい、そこ。おしゃべりしない。また外で可愛い怪物ちゃんと追いかけっこしたいわけじゃないでしょ。よし、静かになったかな。今度はちょっと静かすぎるような。やっぱり適度にくつろいでもらえる。では改めて、私は光、近藤光。一応この町のリーダーってことになってる。なんで一応かというと、まあその話はおいおい。リーダーといってもお堅いものじゃなくて、みんなと同じように外で活動したり、こうやってみんなの前に出てきてちょっと偉そうに自己紹介をするのが仕事。この町や仕事のことでわからないことがあれば気軽に訪ねてきてね。そんなこんなでみんなよろしく。これから仲良くしてね。ようこそ。ここは欲望と色欲が渦巻く町、ホームタウン。ホームなの？タウンなの？なんて野暮な質問をした人は今すぐ回れ右をしてもらうからね。今後はこの町で助け合い、支え合い、そうして家族として。おい、ん？何が欲望と色欲が渦巻く町だ。いつからこの町にはそんな色気しな枕言葉がつくようになった。みんなびっくりしているだろう。俺たちのボスはあのアホなのかと。ああ、ごめんごめん。久しぶりのお客さんで嬉しくなっちゃって。それとお客さんではないだろう。新しい仲間だ。新しい仲間でもあり、これからの家族でもある。そうで、まあいい。改めて私の方から、この場所と私の名前は加賀の綾。この町に訪れた貴様ら避難民に関する事柄を任せる。それ以外にも医療チームのリーダーも務めている。ここでは簡単に死ねると思うな。貴様らは貴重な人材だ。くだらない死に方をさせるつもりはない。これからこの町に慣れるまでのしばらくは私が監視役だと思ってくれ。外の世界では烏合の衆で許されたかもしれんが、ここでは困る。数年間という月日で失ってしまった人間らしさを取り戻すところから始めてもらう。以上だ。よろしく頼む。私と光、それからもう一人、金髪で小さくてギャーギャーうるさいのがいるんだが、そいつを含めた3人がこの町の管理者だ。金髪に会ったら飴でも渡しておけ。それで挨拶は十分だからな。ったく、避難民が到着したら挨拶に顔を出せと言っているのに。まあまあ、私の方からきつく言っておくから。未だかつて光が人にきつく言えた試しがあるのか。ああ、リーダーの尊厳が崩れて落ちていく。ここにいる全員、リーダーをよろしく頼む。金髪の件もあるが、今は貴様らの処理が先だ。危険な道中をよくぞたどり着いた。おめでとう。ゆっくり休んでくれと言いたいところではあるが、そうもいかない。まずは全員に説明を受けてもらう。一列に並んでついてこい。終わってから安堵のため息をつく暇ならたくさんある。そういうことだから、今到着した人はあやちゃんについていてね。いいお尻だからって触っちゃダメだよ。たまーにそれで指を折られる人がいるから。こっちだ。
まれ？疲れてクタクタなのはわかるけど、あやちゃんについていかないと怒られちゃうよ。まあ、そう急ぐこともないか。後で一緒に怒られればいいよね。ここへは一人で？そっか。昔の私と同じだね。でも、これからは違う。この町に来たんだもん。一人じゃないよ。それに、はぐれた家族だって。死にゆく姿をその目で見たわけじゃな、誰かの助けを借りて、君と同じように生き延びているかもしれないでしょ？え？それはどうか。私、そういう人に心は稀に見るお人よしで、後先考えないで人助けのために命を懸けるとってもバカな人。そんな人がいたから今この町があるって言ったら信じる？いろいろなことがあって心と頭がブワーってせわしな。これからのことはゆっくり考えてみて。ここはそのための場所。そうだ、せっかくだし親睦を深める意味も込めて、この町を環境からこの場所があなたの居場所だから。そうだよね。え、さっきの大演説聞いてなかった？みんな緊張してるだろうと思って
場を和ませようと張り切ったんだけどな。ま、いいや。私の名前は光、近藤光。光様と呼んで。なにが光様だ。ん？様どころか、三をつけるのすら億劫なのに。え？光さんなんて呼んだことないじゃん。って、そんなところにいた。こら、目。後であやちゃんに怒られても知らないからね。しょうがないだろ。眠くて眠くて、だるくてだるくて、面倒面倒だったんだから。いつからこの町は、そんな人を無理やり働かせる場所になったんだ？ん？まったくもう、体ばっかり大きくなって、中身は変わらないんだから。おいおい、そいつは心外だぜ。それに言うだろ、中身変わらずともキララ様は可愛いって。聞いたことある？お前ら額はどうした？持たざるものか。ほら、そんなところからは早く出てきて、彼に自己紹介をして。はいはい。はあ、なんだそいつ。犬にしては毛が少ないし、猿にしては大きいな。失礼なこと言わない。彼はちゃんとした。あれ、ほらね、私の目に狂いはなかった。彼はこれからこの町で一緒に暮らしていくんだから、ちゃんと挨拶はし。はいはい、任せろ。昔から挨拶だけは上手だって近所でも評判だったんだ。私の名前は鈴音キララ。キララ様と呼べ。よう、決まりました。キララちゃんの自己紹介。いやいや、私のは冗談だから、普通に呼び捨てとかちゃん付けとかでいいよ。私のはガチだ。呼び捨てで呼んだら心臓が飛び出るまで線路を走らせる。やっぱりやめろ。お前よりも先に私の心臓が吐き気で口からこんにちはしそうだ。こんにちは。キララちゃんの悪口は悪意のない悪口だから気にしないで。おいおい、ダメだろ。新人にはここのボスが誰なのかしっかり叩き。ボスっていう意味では私よりもあやちゃん。こんなところにいたのか。探し回ったぞ。ん？お前は。彼はさっき到着した避難民の一人で。それで優しい私たちがずぶ濡れの捨て犬のごとく手厚く保護してやってたわけ。なるほど、事情は理解した。キララ、お前は後で私のところへ来い。うぎ、今は説教する時間がなさそうだからな。何かあったの？安全区域外の偵察を担当していた監視員から緊急の連絡だ。無線がつながっている。そのまま聞いてくれ。こちら監視員番号12、情報統括の H。 おい、ワンワン隊員、自己紹介はいいから要件を言え。お前は合コンにでも来たつもりか？ワンワンじゃないっちゃ。こっちは Z に暮らされそうになったところ、大事な荷物からって死ぬ気で逃げてきたのに。キララちゃんは相当ひどい。悪いな。確かに私は自他共に認める秀才だが、日本語しかわからないんだ。そっちが悪態つくから。うん。で、私のチームが担当していた東地区ですが、
ここ1時間ほどの間に Z の動きが活発になっています。原因は分かりませんが、川に隣接する町から下水道へと続く小道にかけて特に動きが顕著です。大通りを進み、可能な限り Z を排除しながら調査をお願いします。また原因が判明した場合は優先的に解決をお願い。最近はおとなしかったのに、今日はスーパーの特売日か何かか。何にせよ原因があるのは確かだろう。このまま放置していればこちらに Z が流れてこないとも限らない。確かに東地区はここからそう遠くないしな。それともう一点、隊員の一人から銃声を聞いたとの報告あり、生存者が抵抗のために発砲した可能性があります。現在までに人影は確認されていませんが、この以上です。よろしくお願いします。だそうだ。話は聞いていたな。ことは急を要する。準備したら出発だ。キララは装備品のチェックを。弾薬に医薬品、戦いは避けられない。光は目的地までの地図を確認して頭に叩き込んでおけ。市街地だ。道に迷いでもしたら面倒なことになる。ラジャー、了解。案内の途中だったけど、そういうことだからごめんね。行かなきゃ、私たち。そうだそうだ、お前はおとなしく町の隅で落ちてるゴミでも数えておけ。聞いてなかったのか？時間がないって言ってんだろ。ダメだ。貴様を連れて行くことにどんなメリットがある？あのね、よく聞いて。そうやって誰かの助けになりたい、自分も何かやりたいって気持ちはよくわかる。今は大丈夫。なんてったって私たちがいるからね。その勇気だけ高く買っておくから、今は他の人と一緒にここで休む。光はこう言ってるが、はっきり言うとお前は邪魔で足でまといだ。お前にだってこの場所でできることが他にある。わざわざ危ないところに行くバカは私たちだけでいい。以上が私たちの結論だ。そうやって正義感だけが強いやつからこの世界では死んでいく。お前、私たちには時間がない。話は以上だ。光、キララ、準備を始めろ。昔もね、こんな風に仲間になってくれた人がいたの。その人はね、君より強そうで、この世界で一人で生き残ってきただけの。でもね、君と同じように一生懸命誰かを助けようと、そんなバカになりたいんだよね、私たちのような。よし、じゃあそうと決まれば一緒に行こう。この、はあ、そうなるんじゃないか。まったく光はセンスがないな。こんな男、縦に、いや待て、縦は無理でも取り。せっかくの人員を無駄には使うなよ。貴様もついてくるからには役に立ってもらう。新人君は何かわからないこととかあれば今のうちにキララちゃんに聞いておいて。銃の扱い方や戦闘の基本は教えてやる。目的は覚えているな。 Z が活発に動いている原因の調査と、もし生存者がいればその保護だ。調べたところ、この辺りは行き止まりになってる道が多いみたい。迷うことはないと思うけど、もし道がわからなくなったら。おとにかく敵を殺して突き進め。こんな簡単な仕事が他にあるか。
危なくなったら一人でも逃げていいからね。何よりも自分の命優先。これだけは。足を引っ張るなよ。引きずりながら戦うことになる。よし、準備 OK。 出発しようか。出発しよう。ここらは以前にも来たことがある。迷うことはないと思うけど、まずは道沿いに進んでみようか。兵隊、先に殺せ、厄介だ。頭部破壊確認。さあ、次はドイツだ。カバーしてくれ。リロードタイム。こいつをくれてやる。感謝し。兵隊倒した。やるじゃん私。破壊確認。変態だ。優先的に処理しろ。ヘッドショット。さすが私。特殊Zの停止を確認。煩わしい。エイノマルが下水移動って言ってたの。ここからじゃ降りられそうにない。敵が多数接近中。このような警戒を生き延びて。兵隊、先に殺せ、厄介だ。ザ敵ダウン。順調順調。兵隊、死に片付けよう。頭部破壊確認。次リロード中。か弱い乙女を守ってくれ。敵ダウン。ヘッドショット。さすが私。
スをくれてやる。敵排除、次に死にたいやつ。東部破壊確認。さあ次はドイツだ。ローディング。これは使えるんじゃないか。もらっておこう。ここからなら下水道に行けそうだ。足場が悪い。気をつけて進め。普通したんだ。ヘイダー、先に片付けよう。こいつをくれてやる。感謝しろ。まい、そして怖い。ついでに見通しも最悪だ。まさかこの私が下水管に入るなんて。おっと、ここは Z のパーティー会場か。悪いな。ちょっと、おお、いいじゃん。これでもっと殺せるな。扉が閉まってて先に進めないや。そばにボタンがあるな。明らかに怪しいが。でも押しポチッとな。お、扉が開い。ん？あれ、途中で止まっちゃった。ついでに電気も消えて。もう通気口が。仕上げにアラームか。構えろ、音に釣られて奴らが来るぞ。化けも敵を無力化。次のターゲットに移る。東部破壊確認。さあ次はドイツだ。弾が切れた。リローディング。くらえ、乙女のハイキック。こいつをくれてやる。クソ、手に投げられた。あまりこちらを見るな。破壊確認。さあ次はドイツだ。突破未人だ。敵排除、死にたいやつは。敵
つくわ。そんなぶっ壊せヘッドショット。この儀礼見落とくれね。かっこり君らには敵ダウン。順調順調。扉が開いたぞ。ここを抜ければ目的地に近い。気を抜くなよ。国家虹だ。いいね、最高だ。おお、いいじゃん。これでもっと殺せるな。特殊 Z の停止を確認。ふっ、煩わしい。リロード中。か弱い乙女を守ってくれ。弾が切れた。リローディング。ヘッドショット。さすが私。町の反対側まで来たわけだが、想像よりもライブ Z の数が多かったな。それに活発になっているというのも、気になっていた生存者には遭遇できずか。それにこの騒動の原因も分からずだ。私たちは陽気に地獄を散歩してきた間抜けってことか。でも Z の数は結構減らせたから、これで人は、ほら、周りを見るだけでこんなに。あれ？なんか、寿命だろ。連絡があった銃声と関係があるかもしれないな。どれ、少し話を聞いてみるか。ああ、悪いな。今、Z を掃討しながら、町の反対側まで来たところだ。どうやら、この場所で戦闘があったようだ。何か知らないか？あ、アヤ先輩。いや、私たちはもう街ですし、少なくとも大規模な戦闘は。え？近いぞ。今の音は？急げ！目と鼻の先だ！しっかりとトリガーに指をかけとけ。敵は Z だけじゃない。まずは生存者の発見、次に生存者への警戒、それから保護の順だ。まだ味方とは限らん。
そりゃ撃つさ、撃たれる前にな。もちろん話し合いができれば別だけどね。この先を曲がったところ、走るの早い。さすが元陸上部は伊達。あなたは？あなたたちは？え？動かないで。死にたくないでしょ。そちらも銃を下ろして。争うつもりはないから。こんなところで一人で何を？見てわかる通り、お店は休業。休日のショッピングは中止ね。確かにそうだね。でもそれはお互い様でしょ。それにウィンドウショッピングも悪くないよ。あと一つだけ訂正させて。私は一人じゃないから。そう。どうして逃げなかったの？背後から敵が来てるの分かってたくせに。それもお互い様。あなたが助けてくれると分かっていたから。あなただって私が助けてくれると思っていた。だから逃げなかった。いいえ、違うわ。あなたを助けた後でも自分の力でどうにかなると確信があったから。あなたを信じたんじゃない、自分を信じたのよ。おい、そっちの脳みそ空っぽオタク女、銃を下ろせ。死にたいか。そこの女、銃を下ろせ。話はそれからだ。私だって殺し合うつもりはない。意味がないことはしない主義なの。友達になってくれとは言わない。ただ一つだけ教えてくれ。どうしてここにいる？こんな場所で何をしていた？そっちこそ、こんな場所でパーティーでも開くつもり？そんな大人数でゾロゾロと。ああ、残念ながらお前は招待してないがな。私たちはこの近くの町から来た。ここにいたってことはお前も知ってるだろ。この辺りで Z の動き。そしてこの騒動の中心にいたのが私ってわけね。それでピリピリしながら事情聴取をしていると。あなたたちに話すことはない。疑いたいなら疑えばいい。いつ助けてなんて言ったの？自分たちの行動を。あたかも確かに今の世界は弱者だらけで、強者がそれを助けることに意はない。でもね、あなたたちみたいな正義感の押し付けにはヘドが出るのよ。どれほど崇高な正義感で人を助けたところで、最後に待ってるのは裏切りだけ。弱者ってそういうものなの。だそうだ。素晴らしい。情報は吐かないくせにヘドだけ吐く女に用はねえ。話はここまでだ。光、一度町に戻って現状を整理し。ほら、お前も行くぞ。こんなところにいたらオタクが映る。ねえ、名前は？それくらい教えてもらえない？いちか、葉月いちか。葉月いちか、ありがとう。あの、よかったらこのまま町まで一緒に来ない？ここもまだ安全とは言い切れないし、街に着いたら食料とか
弾薬とかもお裾分け、何か目的があってこの場所まで来たんだよね。安全に休める場所は知っておいた方がいいし、それにまだまだ聞きたいことだって。ちょっと考えさせて。うん、分かった。 いえ、もう考え終わった。その町に行った方が。そっか。じゃ、手は借りない。私は一人でも。そっか。いちかちゃんって呼んでもいい？好きにすればいい。じゃ、急いでみんなを追いかけないと。あ？なんでお前が一緒にいいんだ？町に行けば物資があると聞いて。ただではやらねえからな。そんなのあなたたちの知ったことじゃないわ。町の管理者と交渉すればいい。お前は本当にの。ここにいる私とこの3人が町の管理者だったり。嘘でしょ。よく今まで町が続いてきたわね。それとも町と呼んでいるだけで、実際はすら。ギリギリ待ちかな。はあ、まあいいわ。町に入るのは自由だが、その前に検査と説明を受けてもらうぞ。その後に私の演説が3時間ある。それは困難な道のりになりそうね。今日だけでペットを2匹も増やしやがって。ちゃんと面倒見ろよ。頑張る。君も本当にありがとう。怖かっただろうに、ここまで頑避難民に謎の女。今日だけでかなり人が増え、食料が不安だな。足りるだろうか。ってことで、まだまだ頼みたいことがあるし、これからもお願いね。バカは一日にしてならずって言うでしょ。出発はいつもの場所だから。ありがとう。にぎやかね。